選手ひぐちゃん、ね、すべきは本田さんのぶんまげてほしいですね。一本から何も夢の希望のどんどん放り込んでほしい。さあそして終盤に入りまして8月6日、はい、ここではもうサッカーのなでしこジャパンが準決勝になる、うん、次の日はバレーボールの女子が決勝トーナメントになる。ぜひここまでね駒を進めてほしいんですが、うん、そして8月8日になってレスリングが始まるんですが、はい、堀尾さんの注目ですね。これそうなんですよね。ここにはないんですけど、いいですか、はい、これ見てください。知ってますか、キングオブアスリート。ゴリゴリ訳してみて。陸の王者慶応。違うでしょ。十種競技。十種競技でしょ。これね、48年ぶりにオリンピック出場です。半世紀ぶりですね。そうで、この、はい、後ろ選手というのは身長196cm、はい、まあ、日本人離れした大きな体格なんですけども、これ全部こういう記録。例えば 100m 11秒39とか1秒台、幅跳び 6m 96とか、はい、とか砲丸投げとか、あるいは円盤やり投げ、投てきが結構得意なんですけども、スプリント系も強くなってきて、48年ぶりに出場することになりました。こちらも入賞。